よいしょ。もう一丁。おいち。そういや、マキマさんにってなんだっけ。まあ、いっか。水。ありゃ、でんじくん、なんで私ん家にいんの？私が連れてきたんだっけ。んで？クラクラする。なんじゃこりゃ。そういや君、マキマさんのことラブでしょ。クラクラする。あんなクソ女やめときゃいいのに。もうアキくんもあんな照れちゃってさ。もう牛。しちゃう？